吉田さん、まあ、世の中には名言が数ありますけどもね、その名言に感銘を受ける、それは一つのきっかけとして悪いことじゃないと思いますけども、ただ現実で言えば、いろんな名言にね、感化されちゃう、影響を受ける人って結局思考停止してるんですよ。自分の頭で考えて、自分の経験や知識から一定の名言にたどり着いた人は思考したと言えるんじゃないかなというふうには思いますね。で、そういった人の考えや話をずっと聞いてると、なるほど、多分こういう意味なんだろうなっていうふうに受け取ることがね、つまり受信力がつく場合はあるんですよ。まさに受信力って言葉は、私と普段やり取りしてる人が、あ、受信力ってそうだよね、展開力ってあこういうことだよねっていうふうに自らその考えをまさに展開していけると思うんですよ。まあ、だから偉そうなこと言えば、私とコミュニケーションすることがすでにトレーニングになっていて、速化塾のコンテンツになっているというところまで、私はこの話の内容をね、組み立てているつもりではあるんですけども、でも思考停止してしまうとね、受信力っていう言葉にも反応できないし、展開力何それって感じなんですよね。展開っていうのは結局その箱かなんかをこうね、展開して壊すってところがありますけど、ほとんどの方は展開なんて言葉をせずにね、まあバラすみたいな言い方をしちゃいますし、それから展開って言葉を覚えるのは、おそらく中学の数学の問題で展開っていうね、公式が出てくると思うんで、そこで覚えるきりだと思いますけども、私はその展開っていう言葉からね、こういうふうに考えるんですよ。誰かが発した危ないって言った言葉、それをどう展開するかなと、何が危ないのかなと、その人自身が危ないのかな、俺が危ないのかな、将来が危ないのかな、何が危ないんだろうっていうふうに展開して考えると、さまざまな解釈が生まれるんで、思い込む必要がなくなると思うんですよ。で、例えばワンクリックで100万円って書いてるじゃないですか。で、それを展開力がなく、受信力がなく、思考停止で見ると、ワンクリックで100万円儲かるんだと思っちゃうんですよね。でも私はワンクリックで100万円払わされるんじゃないかなっていうふうな考え方もできますし、ワンクリックで100万円儲かるけども、そのためにはメールマガジンのリストを何年もかけて10万人にしましょうという商材ですよっていうふうな、長いタイトルの一部を切り取ったものというふうに解釈もできるわけなんですよ。これはセールスをする方になっていたから、あ、なるほど、キャッチコピーって結局キャッチーな言葉と文字数に押し込めるときにこうなっちゃうよねと。そしてセールスする以上、多くの人に振り向いてもらわないといけないから、わざわざ振り向きそうにないようなメッセージを届けることはないよねってことなんですよね。だってね、スーパーに行ってお買い得とかね、値引き中、サービス品っていうのも言ってみれば詐欺みたいなもんですよ。人を注目させるためにそういうふうに言ってるだけですからね。本当にお得なのか、お買い得なのか、サービス品なのか、値下げ品なのか、わかんないわけですよ。昔、紳士服の青山っていうね、会社がありました。まあ今でもありますけども、主には、サラリーマン向けのスーツとかね、新入社員用のスーツを売ってるんですよ。で、問題になったのが二重価格表示です。例えば、5万8000円のジャケットを1万円ですとか言ってね、値引き額をガンと大きく見せるんですけども、そもそもその5万8000円の商品っていうのは5万8000円で売ったことがないみたいなね。定価は3万9800円だったみたいなね。2万9800円だったみたいな感じで、1万円セールするときに値札を貼り替えて、いきなり普段とはかけ離れた高い値段をつけて、それでセールス品にするみたいなね。そんな手法が問題になったんですよ。まあこれはね、実はね、スーパーでもこの方法って未だに使われてまして、100g、98円のお肉があるとします。ね。そして、100g98 円です、特売ですとか言ってからね、セールスに打ち込むんですよ。でも、セールスの時間が終わったら、100g128 円に戻したりするわけですよね。でも、100g98 円のインパクトをつけるために、普段 100g198 円の品が、半額 100g98 円ですっていうふうなポップをつけるのは、別に違法でも何でもないとされてるんですよ。なぜなら、価格はその日、その瞬間、いくらにつけるか店舗の自由だからってことなんですよ。まあ洋服の青山がね責められたのは何でかってことを、細かいことを忘れましたけども、それがあまりにも常態化していて、一回もその価格で売ったことがないっていうところがあったからなのかなと思うんですよね。